11番乗り場停車中の列車は21時1分発かがやき518号東京行きです。この列車は全車指定席です。自由席特急券ではご乗車いただけませんのでご注意ください。あと2分ほどで発車時刻です。ご利用のお客様は車内お入りください。まもなく11番乗り場からかがやき518号東京行きが発車いたします。ご利用のお客様はお近くのドアからご乗車ください。11番乗り場かがやき518号東京行き発車いたします。列車のドアとホームの柵が閉まります。ご注意ください。